しお急ぎでありんせんなら、たまには外へ出てお話ししておござりんす。ええ、参りんしょうか。わちきは病にかかったようでござりんす。寝ても覚めても思い出すんは主さんのこと。四百四病のほかとは申しんすけれど、苦しゅうて苦しゅうて、わちきは血を吐かんばかり。客に本気で化粧した、うつけた花魁とお笑いなんし、太夫に見受けなぞ夢のまた夢でござりんすけれど、それでもわちきを好いてくれましたら、どうかこの薄雲と愛を語らってくださんすか。ああ、嬉しいおりんす。主さんもわちきを思うてくださんしたか。わちきはカゴの鳥、ここを離れることはかないんせんが、心はいつも主さんと一緒に。